Amazon Web Service Japan の新久保と申します。本日はデータベース移行を検討する際のベストプラクティスをお話ししたいと思います。普段私はデータベーススペシャリストソリューションアーキテクトとして、お客様のデータベース移行や安定稼働などを支援させていただいています。その中で今回はデータベース移行を検討される場合に、まず考えるべきポイントや AWS で利用可能なツールやサービス、プログラムといったものをご紹介したいと思います。本日のアジェンダになりますが、まず多くのお客様が AWS にデータベースを移行というところを決断されて、また実施をされています。少し数字を使いながらデータベース移行の勢いというものを見てみたいと思います。続いて AWS では多くのフルマネージドと呼ばれるデータベースサービスを提供していますが、その特徴を少しだけ説明させていただきます。その上で、既存の、この場合は特にオンプレミスということになりますが、オンプレミスからデータベースを移行する際のステップや、最初に検討しておくべき項目について見ていきます。最後に AWS で提供しているデータベース移行を支援する、ツールやサービス、各種プログラムといったものを説明させていただいて、まとめとしたいと思います。それでは、早速 AWS でのデータベース移行の勢いというものを確認したいと思います。現時点で45万を超えるデータベースが AWS に移行されています。この45万という数字は後ほど少しご説明しますが、2016年にリリースされたデータベース移行を支援するサービス、DMS というサービスがありますが、DMS はデータベースマイグレーションサービスの略になります。この DMS を利用してデータベースを移行した数というふうになっています。DMS を使わないデータベース移行という方法もたくさんありますので、実際 AWS に移行されたデータベースの数ということになると、さらに多いということになるかなと思います。いずれにせよ、多くのお客様のデータベースが AWS に移行されているということがご理解いただけるのではないかなと思います。続いて AWS が提供しているフルマネージドデータベースサービスの特徴を簡単に見ておきたいと思います。今見ていただいている画面の向かって左側が主にオンプレミスでデータベースを稼働させようとしたときに、お客様が実際に考えたり実施する必要のあるタスクとなります。データセンターの契約、ハードウェアの調達や設置、データベースソフトウェアのインストール、設定、セキュリティの設計、実装など、データベースを簡単に使うということだけでも多くのタスクがあるのかなというところになります。向かって右側が AWS で提供するフルマネージドデータベースサービスのイメージになります。データベースをより簡単に素早く使うために多くのタスクが自動化されています。また、設定や実行はマネジメントコンソールと呼ばれるブラウザベースの管理コンソールやコマンドラインインターフェース API から簡単に実行することができるようになっています。お客様はデータベースを使うこと、管理することに多くのリソースをかけるのではなく、ビジネス上の課題を解決するためにアプリケーション開発であったり最適化というところにリソースを集中することができるようになります。ここではフルマネージドデータベースサービスのメリットを改めて確認してみます。まずは俊敏性の向上。必要に応じて素早くインスタンスを作成、削除できるので、開発サイクルの短縮化が期待できます。続いてコストの削減。当然必要な時に必要なだけデータベースをサービスとして利用するということができるようになるので、不要なコストが発生しません。性能と拡張。こちらもコスト削減と関わる部分ですが、オンプレミスと違って常にピーク性能のリソースを用意しておく必要がありません。ビジネスのニーズに合わせてスケールアップやスケールダウンということが簡単にできます。迅速なイノベーション、ハードウェアの調達データベースの構築といったような、複雑ではあるもののなかなかビジネスに対して差別化ができないというような作業に対しては AWS にオフロードすることができます。お客様としてはアプリケーションの最適化や新たなサービス開発などにビジネスに直結するタスクに集中していただくことができます。このように多くのメリットを持つフルマネージドデータベースサービスですが、
用途に応じて様々なデータベースエンジンを用意しているというところも、大きな特徴の一つになっています。大きく分けると、リレーショナルデータベースサービスと言われるような、一般的にエンタープライズで長く使われてきたデータベースがあります。こちらは商用のデータベースである Oracle であったり SQL サーバーをはじめ、オープンソースの MariaDB、MySQL、Postgres といったようなものから AWS が独自に開発している Aurora というようなデータベースを選択することができます。また、幅広く使われているリレーショナルデータベースに比べてですね、より個別にユースケースに最適化されたようなノンリレーショナルデータベースサービスというものも多く取り揃えています。例えば、オンプレミスで MongoDB、Cassandra、Redis、Memcached といったものをセルフマネージドで運営されている場合は、AWS のサービスに移行することで運用負荷が大きく下がるということが期待できます。ここまで AWS のフルマネージドデータベースサービスの特徴を見てきましたが、ここからはオンプレミスをはじめとするセルフマネージドなデータベースを AWS のフルマネージドなデータベースに移行するという場合のステップなどを見ていきたいと思います。データベースの移行というところでは、標準的には今見ていただいているような5つのステップになります。当たり前なんですが、多くのお客様でいきなりデータベース移行のプロジェクトを開始するというようなことはしませんと。まずは机上でアセスメントを実施します。そのアセスメントの中では、移行先のデータベースのサイジングであったり、必要なパフォーマンスが AWS で出るのかというようなところを確認したり、オンプレミスから AWS にデータベースを移行するというところでは、アプリケーションであったり、オブジェクトに変更が必要なのかと。で、変更が必要なのであれば、どの程度の難易度の変更なのかというところを確認していきます。で、このアセスメントフェーズというところで、十分に検討を行って、データベース移行を行う価値があるのかと。要は決められた期間、もしくは予算の中でデータベース移行を行うことができるのかというところを、きちんと判断する必要がありますと。で、ここで十分、価値があるねというところが判断された場合に、次のステップであるスキーマの移行であったり、コードの移行というところに移っていきます。スキーマの移行は、端的に言うとデータベースの器を移行していきますというところになります。で、コードの変換移行というところでは、データベースの中のオブジェクトを移行していくという観点もありますし、データベースの外、いわゆるアプリケーションの中に埋め込まれているSQLを変換していくというところもスコープになっていきます。その後、データ移行を行って、正しくデータ移行が行われたのかという確認するバリデーションのフェーズを経て、データベース移行が完了するというところになります。データベース移行全体を考えると、これらのステップを正しく実施するという必要がありますが、その中でも、やはり最初のアセスメントをしっかり実施していくというところが重要になるかなと思っています。で、このアセスメントの重要性というところは、2つのタイプに大きく分かれますと。データベースエンジンを変更するのかどうかというところで、大きくアセスメントの重要性が変わっていきます。で、まずはデータベースエンジンを変更する場合、例えば、オンプレミスの Oracle から、AWS の Postgres に移行するといったような場合では、一般的に SQL 文であったり、SQL の中の関数であったり、プロシージャーに互換性がないという部分が多くありますので、移行前のアセスメントでしっかりどのくらいの変更が必要なのかと、移行に実際どのくらいの工数がかかりそうなのかといった部分をアセスメントの中でしっかり検証するというところが非常に重要になります。もう一方はデータベースエンジンを変更しない場合ですね。例えばオンプレミスの Oracle から RDS4 Oracle に移行するといったような場合では、基本的に互換性の問題というものは発生しづらいので、データベース移行に対する難易度というものはそれほど高くないかなと思います。ただし、同じ Oracle、RDS4 Oracle と同じ Oracle のデータベースでも RDS4 Oracle では、利用が制限されているという機能が一部ありますので、
移行前に制限事項を確認するというところをしっかりやっていただければなというふうに思います。標準的なデータベース移行のステップという、5つのステップをご紹介しましたが、ここからはデータベース移行の各ステップで使える AWS のツールであったりサービス、もしくは各種プログラムといったものを紹介していきたいと思います。AWS が提供しているデータベース移行を支援するツールやサービスというものを、ちょっと今から見ていきますが、まずアセスメントフェーズから、スキーマのコンバージョン、コードのコンバージョンというあたりをカバーするツールとして SCT、スキーマコンバージョンツールというものが使えます。SCT では AWS に関連したデータ移行を行うという場合に無償で利用することができます。続いてデータ移行であったり、移行の検証というものを行う場合は DMS、データベースマイグレーションサービスを使うことができます。DMS は移行元のデータベースから、AWS の様々なサービスにデータを移行するということを支援します。DMS のユースケースとしては、当然同じデータベースエンジン、例えば Oracle から RDS4 Oracle みたいな、同じデータベースエンジンでデータ移行するというものから、異なるデータベースエンジン、Oracle から Postgres といったような、別のデータベースエンジンにデータ移行するというような、難しいものまで様々なユースケースで使うことができます。またですね、ツールやサービスだけではなくて、無償有償、いろんな、プログラムを通じてお客様のデータベースの移行というものを加速させることができます。まず無償で提供しているものというところでいくと、AWS からデータベースマイグレーションワークショップというものを提供しています。で、こちらはアセスメントのフェーズで、お客様のお手伝いをするということが目的になっています。で、その次に実際のスキーマの変換であるとか、プログラムの書き換えと。特にプログラムの書き換えっていうのは、なかなかツールを使って自動化する、機械化するというところが非常に難しいエリアになっていますので、人間の手作業というところが、かなり入ってきますと。で、その部分では何かお手伝いできないかというところで、DMA、データベースマイグレーションアクセラレーターというプログラムを用意しています。こちらを簡単にご説明すると、AWS の中のエンジニアがお客様のアプリケーションのコードを書き換えるということを支援します。で、ただしこちらはデータベースマイグレーションワークショップとは違っていて、有償のプログラムとなっています。最後にデータ移行、もしくはプログラムの移行、全般ですね。データベースの移行全般に関しては、AWS のプロフェッショナルサービスであったり、パートナー様が展開されているデータベース移行の支援サービスというものを利用することも可能になっています。それではアセスメントフェーズの中身を少し細かく見ていきたいと思います。まず SCT を使うことでデータベース移行のアセスメントレポートを作るということができます。アセスメントレポートを生成する流れというのは非常にシンプルになっていて、まずこの SCT というツールを使っていただいて、移行元のデータベースに接続していただきます。続いて移行先、どんなデータベースに移行したいのかというところを、指定していただいて、レポートを出力する。基本的にはこの流れだけですと。で、アセスメントレポートを出した。今ちょっと小さいですが画面に出ていますが、アセスメントレポートにはサマリーがついていまして、オブジェクトの自動変換率はどのくらいなのかと。要は SCT で自動変換できるパーセントはどのくらいなのかということが確認できますし、仮に自動変換できませんよと、自動変換が必要でしたというところについては、どういう手当てをしてあげると、良いのかといったような、自動変換できなかった理由みたいなものが確認できます。あと、アセスメントの部分で、重要という情報については、SCT は内部的に自動変換できなかった。言葉を変えると手動変換が必要だということに対して、
実際手動変換にどのくらいの時間、工数がかかるのかという経験的な数字を SCT の内部的に持っていますと。で、その SCT の内部的な工数の数字を使って、実際に手動変換、このプロジェクト全体で手動変換にかかる工数がどのくらいなのかというところが算出できるというところも大きな特徴になっています。続いてサイジングですが、現時点で AWS からデータベースのサイジングを自動化するといったようなツールサービスの提供はしていません。ですので、こちらは手動で実行していただくということになります。ただですね、一般的な商用データベースをお使いの場合は、データベース自身が自分のデータベースのワークロードの履歴というものを持っていますと。そちらの履歴を分析するというツールもデータベース自身が持っていたりしますので、そういうツールを使っていただいて、現状のワークロードの分析をしていただくということになります。例えば、今、オラクルの例を書いていますが、オラクルの場合ですと、AWR や StatsPack と呼ばれるようなワークロードを分析するツールが使えます。で、この AWR や StatsPack を使ってデータベース全体のワークロードの特徴であったり、必要なリソースですね、CPU、IO、メモリといったものをサイジングすることができます。少し脱線しますが、データベースの実ワークロードに基づかないサイジングというものをされるケースも少なくないですと。で、この場合ですね、AWS に移行しても、クラウドが持つ柔軟性とか、コストの最適化というところがうまく使えないという状況も発生し得ます。少し例を見てみると、仮にオンプレミスのデータベースサーバーとして48コア、96スレッド、768ギガのメモリー、ストレージとしては30テラあるとしましょうと。これ比較的大きなデータベースだと思うんですが、このデータベースを AWS に移行する場合に、皆様だとどういうサイジングをされるかなというところを考えてみてください。で、あるお客様は、今から見ていただくようなサイジングを実施されていました。見ていただく通りなんですが、観点としてはですね、現状のオンプレミスと同じキャパシティが AWS で用意できるのかという観点でサイジングをされていて、結果ですね、このお客様の場合は、オンプレミスと同じキャパシティが AWS で用意できるねと、よかったねというようなサイジングになっていましたと。で、ただしですね、問題点はたくさんあって、冒頭ちょっとお話もしましたが、実際のデータベースがどれだけのリソースを使っているかというものを、このサイジングは考慮していませんと。で、通常オンプレミスの環境っていうのは、簡単にリソースが足したり減らしたりっていうのができないので、かなり過剰にリソースを、買っているという状況になっているかなと思いますと。で、その過剰なリソースを込みで